いびきや無呼吸で酸素が下がり、脳が何度も目を覚ましている。朝から頭が重い、ぼーっとするのは睡眠中に何が起きてるんですか？朝の頭がぼーっとするとかですね、頭が痛いというのはですね、睡眠中に脳が十分に回復できていないサインですね。よくある原因としては、いびきや無呼吸で酸素が下がり、脳が何度も目を覚ましている。本人は寝ているつもりでも一晩に何十回も覚醒が起きていると、7、8時間寝ても寝た感じがしません。いびき、呼吸停止、日中の眠気、高血圧があれば無呼吸検査を優先しましょう。あとは就寝前の寝酒で控えたり、室温、加湿などを整えてみるのも重要です。いびきでお悩みの方、いびき治療専門上野いびきクリニックまでお気軽にご相談ください。